転機になったのは12人ですね。でまさにその12人からいろんな人がこう見に来てくださって映画にもなったし、だから12人は初演やって再演やって映画やってその後再演やってっていうことになりますからね。この間そういえばあのネットでもなんかコロナ禍のすごい初期の時ですよね、コロナ禍になった時に、あの時みんなこう一歩も家から出られなくなって、なんか希望の光だったっていうか、みんな配信の時間を楽しみにしていて、ありがとうございます。なんか私がその、なんだろう、生まれた時からこう録画とかテレビの機能がある時代を生きてきちゃったから、みんなで同じ時間に作品のそのスタートを待つって、こういう感動だったんだろうなってその時思ったんですよね。あ、本当、あ、嬉しいな、やってよかった。 あれは、まあ、話飛んじゃいますけど、あれは本当コロナになって、でも本当に悶々としてる時に、その近藤義政が声を上げたんですよね。近藤君はそのすごい演劇が好きで、あの自分でいろんな活動をしていて、若いあの演劇の人ともすごいつながっていて、そうするとネットで配信、それこそズーム演劇みたいなことをやってる方がいらっしゃって、でも近藤君はそれを見てて、もっと面白い題材をやればいいのになみたいなね。まあ、あの森はチェホフやったりとか、三谷作品とかやればいいのかな、でも三谷作品なんかできないでしょってその時言われて、じゃあ聞いてみようかって言うんで三谷に聞いたらいいよってことになって、じゃあどうしよう、じゃあ12人をやろう、で12人だったら相島だろうってんで僕のとこ話して、でそれからじゃあキャスティングどうするって、でも演出はね、あの富坂さんの、ね、そうです、そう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 、アガリスクの富坂さんはサンシャインボーイズのことをすごいリスペクト、サンシャインボーイズに憧れて、まあこれのゲストで来た時もずっと喋りますね、あれをやりたくて僕はやってんだみたいな、なのにそれに呼ばれたみたいな、その本家に呼ばれてどういう気持ちになったみたいな感じ、しかもズームで稽古だからお会いすることはないしみたいなお話聞きましたね。富坂さんとはね、去年の年末、作品でお会いできたんですよ。テレビの、シンガロングっていうフジテレビの、24時、なんとかは24時、なんかもうカメラでずっと回してる、そうですよね、もうワンキャメ、ワンキャメ、ワンキャメで40分間45分間生で、ワンカットでやりますよって、あれを富坂さんが作、それから演出をやられて、そこに俺と近藤が参加したんですよ、ね、いやいいですね、それは本当に夢があります。いやでも本当にあのズームでやってあの12人は、あのとにかくじゃあ面白いことやろうって、で結局それでちょうどコロナだから、うちの劇団員たちもみんなスケジュールが空いてて、じゃあやろうってことになって、伊藤だけはね死んじまったから参加できなかったけど、でもそれであのみんなが集まって、でどうにかこれ話題になったらいいねなんて言ってたら、すごい見てくださって、すごかったですよ。ありがとうございます。全員見てたんじゃないですか。本当にそれぐらいの勢いでしたよ。みんな家にいたから。みんな待ってましたもん。そうだよね、でもそれをきっかけに、じゃあ俺たちもやろうぜって言って、そうですよね。あの ね、10人のメンバーが やってくれた、なら俺たちもできる、俺たちもできるって言って、いろんなその作品であったりとかもその立ち上がったりしていったんですよ。いろんな風にだからあれがきっかけで広がったりとかも ね、してみたりとか。だからあれはやれてよかったなと思います。いやだからまあそれこそそのね、あのそのリモートの方もそうですけど、そもそもジュニのイカれる男があって、ジュニの優しい日本人があって、そのジュニの優しい日本人に影響を受けてっていう、作品がもう本当に日本中に、あったりと思うんですけど、そういうなんかあのそこからどんどん相島さん自身もそういうみんなに影響を与えていってる作品にあのずっと出ていってる、その手応えというか、そういうのをどんどん感じていくタイミングっていうのが何度かあったんじゃないですか。その後も優しい日本人の後に、この公演はその強く残ってるなっていう作品は挙げるとすると、私の中で思い出深いっていうのだと、そうですね、三谷作品になっちゃうんだよな、コンフィダントは今でも僕の中の何ですかね、すごい大事なものですね、あれは本当に
何でしょう、うん、芸術家の話ね、うん、そうですね、であの、うん、すごいあの同世代なんですよ、みんな同世代、生瀬さんとか、ね、そうです、生瀬さんは1個上なんですけど、喜一さんも寺脇さんも僕と同い年で、でそうですね、画家4人、でそれから堀内恵子ちゃん、恵子ちゃん、あのマドンナ一人みたいな感じで、でそれで芸術家同士の友情を果たしてあるのかっていう、3人のその天才と、それから一人の凡人っていう、みたいにそのテーマがすごい好きなんですよね。その彦摩が行くもそのテーマなんですよ。その歴史上に名を残した偉人たち、幕末のね、それこそ神田写真館っていう写真館を訪れる坂本龍馬、桂小五郎、あと誰、西郷隆盛、あと誰が出るんだ、高杉晋作、もうそうそうたる歴史の偉人たちがその写真館にこうやって、集まる、あ近藤勇もか、みんなが集まる、でもそこにいる写真を撮ってる人っていうのはみんな普通の庶民っていう、で僕はその庶民代表の神田陽一郎って写真館のおバカなお兄ちゃんっていう、もうすぐいろんな人に感化されて、坂本龍馬に会ったら坂本龍馬に感化されて、で近藤勇に会うと近藤勇に憧れてすぐ新選組に入ってっていう、その名もない庶民、それとあとその天才のそのなんていうのかな、その関わり方っていうんですかね、その関係性っていうのは三谷が若い頃からこうずっと考えてることなんだと思いますよね。でその中の一つの作品っていうのがやっぱりコンフィダントなんだと思います。私の中でもやっぱり忘れ得ぬ作品ですね。そういう作品を、まあ、減って、まあ、でも今、まあ、本当にいろんな作品に、ね、出ていらっしゃいますけど、なんかそのどんどんその、まあ、相島さん年を重ねるごとに、さらにその活動の幅を、広げて、なんかそのバンドをやられたりとか、ミュージカルもやられて、そうですそうです。そのバンドとかは、それこそその若い頃にやられてたとかではない、ね。違うんですよ。だからその、ハーモニカ、ハーモニカは、これですね、ハーモニカはその20代の頃から吹き始めるんですけれど、でもバンドはしてなかった、その10代の頃すごい10代の頃からロックが好きで、ブルースが好きでずっと聴きまくっていたんですけれども、かといって自分でバンドをやるっていう勇気はなかった、演劇やっちゃったからね。でも僕はその今から15年前にそのジストっていう大病になるわけですよ、大腸のそうですね、直腸にジストができて、あの証券さんがお亡くなりになった病気なんですけどね、悪性腫瘍だからがんの一種なんですけど、でそれでちょっと死にかけるんですよね。でそれで死にかけて、でどうにか手術が成功した後、そのぼーっと考えて、なんかもしかして死んじゃうんだったらやりたいこと全部やろうって言うんで、友達とバンドを始める。あのミュージシャンの友達はいたんですよ、でそいつとたまにハーモニカ吹いて、で一緒に遊んでたりして、で一緒にやるかっていう風になって、でだから僕以外はみんなミュージシャンで、あのバンドを始めるんですよ。で落語もそうですね、落語もずっと好きで、あの、まあ、聞いたりはしてたんだけど、自分が落語をやるっていうことはあんまり考えなかったんだけど、なんかこれもなんか乗りかかった船でって、でちょうど立川志らく師匠が名乗りを上げてくださって、これもね、あの伊藤、死んじまった伊藤なんですけど、伊藤俊人っていうサンシャインボーイズのメンバーなんですけども、2000年の頭にね、くも膜下で死んじゃうんですけど、彼があの日芸の落ち研だったんですよ、落語やってた。でその時の後輩に立川志らく師匠がいらっしゃって、で伊藤さんの自分は後輩で、相島さんがやるんだったらって、だから伊藤が引き合わせてくれたような感じで、で志らく師匠と落語をやったりとか、もうミュージカルもそうですね、ミュージカル僕は全くミュージカルやるつもりはなかったんだけど、そういう声がかかって、死にかけたんだからもう何でもすごい怖くないって挑戦しちゃおうっていうような感じですね、っていうのは本当にそう思いますね。僕は、まあ、61なんですけども、その病気になった後に子供を作ってるんで、子供がまだちっちゃいんですよ、上の子が今いくつだ、5年生下の子が2年生、だから下の子が成人する時には僕は
もう70とか、そう、70過ぎちゃう、っていうか61でしょ、あと10年、でも20歳じゃダメじゃないかなっていうことを、俺は80くらいまで頑張んなきゃいけないのかなって、そうですね、まだまだ頑張らなきゃ、だからもうあの気分はもう本当よろしくお願いしますあのどうか私に仕事をください、まだまだ働く本当あのすいません、愛知も何でもやりますんで、ぜひぜひ声をかけてやってください。いや、ここにはあずまさん宛てのやつはないんですけどもみんなかけてきちゃいますよ、電話、よろしくお願いします。でもそれこそ、まあ、そんなね、もう常にお忙しい中、まあ、そうやってご自身もいろんなね、ジャンルそうやって落語やったりバンドやったりとか、まあ、どの好きにそんなね、新たなことをね、勉強されてやられてるのかっていうのはね、すごい気になるんですけど、さらにその最近そのびっくりしたのが、そのいろんな本当に大きなお仕事たくさんやられてる中、今度その若手劇団である有名という、若手劇団に、出られるじゃないですか。そうなんですよ。ちょっとこれはね、ちょっとこのニュース見た時ちょっと本当にびっくりしまして。あ、そうですか。いや、はい、いや僕自身もね、いやどうして受けたんだろうっていう、もともとつながりがないんですよ。え全くない。まっさらな状態からオファーが届いて、うん、ってますかっていう、ストレートな、そうね、もうマネージャーからよくぞ言ったな、あいつ。本当にそうですよね。私の芝居をプロデューサーが見てくださって、でなんかこう思うところがあったんでしょうね、それで私に声をかけてくださって、でマネージャーから、相島さんこういうお話が来てますよって、で私も見てなかったんですよ、有名さん見てなかったんですけれど、名前は知ってたの、その三鷹でやっている、ネクストジェネレーションでね、選ばれて、これから気になる若手劇団とかっていう、もうその実際その僕がその三鷹に出た時に見に行ったんですけど、なんか注目され、それこそ噂が聞こえてくるぞっていうことで行ったら、めちゃくちゃ面白かった、面白かった、不思議な演劇なわけでしょ、なんか実のお父さん、そうなんご覧になってる、はい、なんかその前説を、離婚したお母様がやられていたりとか、本当に不思議ですよね、でもみんな周りの演劇人が、いや有名は面白いよってみんな言ってるから気になるっていう感じの劇、なんで受けたかっていうと、やっぱりその若い才能ある人に出会いたいんですよね、もう私も本当60を過ぎてしまって、私の周りにいる人たちってみんなジジイとババアですね。だからさ、若い人に会いたい。若くて、なんかこういろんなことを考えて、いろんなことを感じている人、で演劇で戦おうとしている人に会いたいんですよ。で有名さんはきっとそうなんだろうなって思うんですよね。やっぱりその自分が若かった時に、やっぱりその演劇っていうものをは、なんていうのかな、やっぱ僕は演劇が好きだった、今でも思うのね、演劇が、僕は演劇すごい好きなんだっていうのをすごい年を取って確認をするんで、その演劇という武器で何かこう戦おうとしてる人と会いたいんですよね。で有名さんはおそらくそうなんだろう、その自分のお父さんを出したりとか、離婚されたお母さんが前説、ね、前説でやったりとかよくぞそんなさ、だからこれってある意味イカ効果だと思うんですよ、それってその演劇を、演劇だよってこう手の内をばらしながら、その観客をこう、その、こっち側にこう引きずり込んでくるっていう、これは演劇なんだぜって、俺たちがやってんな、嘘っぱちなんだよっていうことをやりながら、そこにちょっとずつちょっと、変なしこう仕掛けを混ぜながら、人をそのある虚構の世界の中にこう、こう言ってくる。虚構なんだけど、そこにリアルをね、そう入れ込む、入れ込み方がまたね。不思議だよね。困っちゃうよね、お父さんが出てきたりとか。自分の、あなた、本当のお母さん別れてるのみたいな。どうすんだろうみたいなでもまあだからある意味だからすごい怖い句もあるんですよ、私と
今僕が今までやってきた演劇とは多分いろんな意味で違ったりもするんだろうから、うん、そこでどんなことになるのかなみたいな、でもなんかやっぱりこう会いたいというかお会いして、その若い感性を持ってらっしゃる人となんか一つの作品を作ってみたいなっていう、そういう思いで、引き受けました。見てください。いやこれは本当に注目というか、それこそ、まあ、今日ね僕も相島さんにお会いするまでだから、そうやってその若手劇団に出ようと思ったりされる方だったんだみたいな風にも思いましたし、だからでも今お話聞くと、あそうやってその、ね、若い演劇人と、ね、関わっていきたいっていう気持ちがあるっていうのを聞けたことがすごい嬉しかったですし、もうすっごい関わりたい、若い人と、ね、それはマジで言ってた方がいい。若い人もう、僕のことちょっと、覚えててやってください。だってやっぱりその若い演劇人からしたら、まさかそのもうね大ベテランである相島さんがね、そうやってその若い劇団に出るとは思わないですから、オファーをかけるのももしかしてこう失礼に当たってしまうんじゃないかみたいな、こう遠慮してしまう場合もあるじゃないですか。だからすごい夢がある。こちらへ、こちらへっていうないですけれども、だから逆に他の若手劇団の皆さんも、だからその怖がらずにじゃないですけど、そうやってそのね、好きなねベテランやその大好きな先輩とかに飛び込んでみるっていうのは、そうやってね、相島さんの他にもいろんなね魅力的な方とかにも飛び込んでみるっていうことをやってみてもいいんだなっていうふうにきっと思ったと思います。そうですそうです、もう本当に。そうなんですよ。ただね、相島もその子供ちっちゃいからね、頑張ってそのお仕事はしなきゃいけないんで、いろんなことはあるんですけれども、まあそうですね、でもやっぱりこう、面白い演劇やろうよっていうのは ねあるんですよ、面白い演劇やりたい。いやでもそれはだから、それこそ若い頃から変わってないっていうことですよね、気持ちは変わってないね、もう、とにかくね面白いことやろうぜっていうね。そうそう、もうそれですそれです、面白いこと。どうせ僕なんかもうそうです、もう60だからね、本当死んじまうからね。いや人生100年120年って言われてる時代ですから。100年時代らしいのね。いやもうそろそろ120って言われる時代です。逆に相島さんね、まあ一度そのご病気になられたっていうのがあったから、それ下手からこそね、今だからもう何だってやるっていうね、何でも やれるっていうお気持ちもきっとあるでしょうし、そうですね、病気とあと子供がちっちゃいっていうのもありますね、なんか本当に子供いなかったらまた違うんだろうなっていう、別にそんなにやんなくていいんじゃねんと思ったりとかもするかもしれないけど、いやいやまだまだちょっと面白いこと一丁かみさせてくださいよっていう、そういう感じですよね。なんかお子さんが生まれてこう価値観が変わったりとか人生観が変わったりとか、そういうのはありました？あります。今までは私自分一人の物差しで生きてきたわけですよね。で、かみさんと結婚した時に一応かみさんの物差しもこうやって、ああこれお前の物差しなみたいな、でもまあ俺の物差しあるしみたいな、もうこんな感じでやってたんだけど、子供が生まれたら俺の物差しこうやって取られちゃって、はいって言って、これですかみたいな、そんな感じなんですよ。だからもう、じゃあこれで行くしかないですね。でもそれはこう嫌ではないというか、なんていうんですかね、いやどういうふうに言ったらいいかな、嫌なこと大変なこととかもいっぱいあるんだけど、それよりもちょっとだけいいことの方が多いんですよ。だからおすすめします、ものを作る人、クリエーターの方には、もし機会があるんだったら、お子さん作ってみると、新しいものさし強制的に渡されるから、これが俺の新しいものさし。でもやってみるとなんか悪くないんですよね。例えば僕なんか役者だったら武器になる、結婚した、それから病気になった、子供が生まれたっていうのは全部その、なんていうんですか、肥やしに肉になって、そう全部そのあの時の気持ちとか、そう、俺だって病気した時にさ、がんの治療、抗がん剤で治療してる時に、がんの役の病人の役やってたことあるんですよ、テレビで、ね、実際の治療中に、で抗がん剤飲みながら、でもその頃はね、実はまだ言ってなかった時なんですよ。
オフィシャルにしてなくて、じゃあたまたまって、まあまあ、もうたまたま来た、たまたま来て、でそれがあの死んじゃう役なんですよ。なんとも、そう、俺今度こういう役やるんだみたいな。で抗がん剤飲んでやってて、抗がん剤って結構やっぱり、僕のはね結構副作用の少ない抗がん剤、分子標的薬って言って少ない、なんだけど、それでも副作用が出て、撮影の時にこう目がすごい充血しちゃって、でどうしようかなと思って監督のとこ行って、すいません、あの今日こんな状況なんですけどって言ったら、監督が俺の顔こうやって見ながら、あ、いやでもいいんじゃない、がん患者っぽいよって言われて、あ、俺がん患者なんだよぽいよじゃなくてリアルなんだけどみたいな。なんかね、でもね、それはそれで面白いんだよね。俺がん患者でがん患者の役やってるなみたいなね。でもそれを面白いと思える心の強さ、だって10代の時は人生ってなんだろうって、1回はそのもう人生やめてしまおうかまで行ったわけじゃないですか。そうですね。その人物がそれを面白いと思えるって、私からしたらすごくびっくりするし、素敵だと思うし、多分ね、その時はお芝居がもう本当に好きだったんでしょうね。ドラマだったけど、そのお芝居をすることがすごい好きだったから、がん患者の役で俺は末期で死んでいくっていう役を、抗がん剤を飲みながらやってることっていうのがやっぱ面白かったんでしょうね。すごいな。でも今その、ね、どのジャンルにもその面白がる力っていうのが働いてるっていうことですよね。そのバンドをするにしても落語にするにしてもっていう。そうですね、多分そうだと思います。何でしょう、なんかこれまで経てきたことが全部ね、今さっき言ったように小屋市になってるし、ね、なんか全部が伏線になってる感じは今しますよね。なんかだから不思議な商売ですよね、役者っていうのもね。なんか本当に不思議だなと思います。なんかよく考えません、はい、なんかこうあのドラマの撮影とかして、こうやってカメラがあって、こう照明があってして、あの本番待ってる間とかね、はい、メイクさんがこうやって、はい、ちょっと待って、なんか直してますみたいな、こうやってるって、もう、はい、俺なんでここにいるんだろう、ね、ふと、俺なんでここにいるんだっけな、みたいな、よく考えたりするんですけど、ああそうか、俺は役者なんだよなとかって、ってことをよく考えたりするんですよ。はい、本番行きますとかつって、頑張りましたとかつって、はい、じゃあ役、はい、役みたいなね。僕あの舞台袖もすごい好きで、あの本番が始まる前の舞台袖で、あのこう、まあ、パネルとか立ってるじゃないですか、でパネルの裏側とかに隠れてて、そうすると照明がこうやって差し込んでて、客席がまだちょっとこう明るかったりして、そういうのもなんとなくこう感じられて、それがだんだんさ本番が始まる時にこうなんか音楽がかかっちゃったりして、でそうするとどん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 こうやって照明がこうガーッとこう変わってきて、ああそろそろ舞台に出る時だみたいな、その時すっごい好きなんですよね。何なんだろうなと思うんだけど、出ちゃったらもうね、もう舞台こう出ちゃうわけですけど、始まってしまったらもうノンストップ最後まで、ね、ノンストップ最後だよね。でもその時にね、なんか、なんかいいなとかって。いやまあでもね、その多くの人がそこでね、演劇の虜になってもうやめられないっていう、みんなそうなってるとは思いますけどね。でもこう今何でもスマホでもテレビでもネットでも動画とか手のひらで楽しめる時代だからこそ、目の前で人間が熱くなってやる生のその演劇っていう、本当にこういい世界だなって思うし、広がってほしいってすごく思います。そうですよね、本当そう思いますね。なんかあのね、あの今日たびたび話題にしますけど、やっぱ若い人たちは今お笑いの方が好きなんだろうなとかって、いやそんなことないと私は思いたいです、はい、ね、ここにいらっしゃるってことはそうなんだろうなと思うんですけど、まあまあ確かにそうですね、だからこそなんですけど、こんなあのこんなジジイでもなんか演劇で面白いことをやって、若い人人がこう楽しめるようなことっていうのをね、なんかやりたいなっていう気はするんですよね。もう本当にそのいろんなジャンルにはいろんなジャンルの良さがある、映画には映画、ドラマにはドラマ、お笑いにはお笑い、音楽には音楽の良さがある、それは100も知ってるんですけれども、演劇
には演劇だけの良さがあるから、それをどうにかこうお客さんに伝えて、少しでもこうなんかこう演劇のもうこう魅力っていうんですかね、演劇好きになってもらえたらなっていうのは思います。なんかこの動画、そのお客様側の立場の方だけじゃなくて、演劇をやってる人とかこれから演劇を志す人も多分たくさん見ると思うんですけど、こう若い演劇人にこうメッセージとか何か言葉を伝えるとしたら、こうどんな言葉を。若い演劇人に、面白いことやりましょう、一緒にやろう面白いこと。そうですね、もうかつてその、ね、若い時の相島さんがそう思ってずっと続けてきて、今があるようにっていうことですよね。まあそんな 今その60を過ぎた、そうやって相島さんが今若い演劇人とやる公演が間もなく迫っているということで、来月でございますよ。先ほどお話ししたその有名の、公演情報の方をちょっとお伝えしたいと思います。有名のハートランドという舞台がですね、2023年4月来月の20日から木曜日から4月30日日曜日まで東京芸術劇場のシアターイーストにて上演されます。詳しくは動画説明欄の概要欄にリンクがありますので、そちらをご覧ください。こちらとても楽しみにしております。いや、化学反応がどういう風になるのかとっても楽しみですね。相島さん、今日あの番組こちら出ていただきまして、いかがでしたでしょうか。お、楽しかったです。あ、本当ですか。もう本当になんかもう喋り始めると、いっぱい喋っちゃうんで本当ごめんなさい。いや、嬉しかったです。本当に嬉しいです。本当にたくさんお話聞けて本当にありがとうございます。ありがとうございます。本日のゲストは俳優の相島和之さんでした。本当にありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。Thank you.